それではビーブラシムキックオフいきましょう。ガチの1戦目、さあまずは左サイドから右サイドはビーブラシム、さあ中央ポストプレーターンして左サイドフリー、いきなり来るかゴール前、いやあっという間あっという間ビーブラシュチーム先制、立ち上がり15秒、さあ赤チーム返していきましょう。さあゆっくりとまずは最終ライン繋いで左サイド縦に流れてくる長いボールは、ここはそのままサイドライン押し、さあビーブラシュボール左サイドからビーブラシム、さあキーパーに預けて1点リードはビーブラシチーム、右サイドさあ赤チーム前から取りに行きたいところ、長いボール中央、いや惜しい、これはトラップ流れて赤ボール、さあ左サイドから中央行きましょうか、右サイドカットナイス、さあチャンスか、左サイドはいや惜しい、そのままゴールラインナイスラン、さあ赤ボール中央キーパーから、さあ立ち上がり1分、1対0、いきなり先制したのはビブナシチーム、狭いところ通してくる右サイド、いや長いボールはそのまま誰もいない、ゴールライン終わって、さあワンタッチ赤ボール左サイドからのコーナー、ショートコーナーからワンタッチ縦に預けて後ろダイレクト、いやレスキーコーナーキックさあここはナイスキーパー、右サイドからのコーナーは赤チーム、中央ニアサイド、いやポスト直撃大丈夫ですか、足元足元気をつけていきましょう、大丈夫ですか、さあビブラシボールから足元ボディコンタクト気をつけてください、足元滑りやすいんで怪我のないようにプレーしてください、さあ中央から縦に預けてビブラシチーム、トラップ流れて赤ボール、さあ左サイドから赤チームの攻撃、右サイドに展開、さあ前に2枚、さあもう一度左サイドから股抜きうまい、中央からポストプレー落として左サイド長いボールは取らない、さあこぼれ球拾ったのはそのままサイドに赤ボール、さあ赤チームの攻撃、そのままプレス、前からプレスはビブナシチーム、縦に預けて右サイドから左サイド、これは誰もいない、で両チームキーパー交代です、両チームキーパー交代しましょう、両チームキーパー交代です、さあ中央から1対0、ビブナシチーム1点リードのまま立ち上がり終了、ここで前からカット、赤チームさあ1対1うまいかわして、いやーナイスキー、これはキーパーコースを切ってくる、さあ同点チャンス、赤チームショートコーナーから右サイド後ろに預けて、さあ寄せくる、そのままプレス、ビブナシチーム、さあ中央ポストプレーターンして、ここは取られると危ないか、ナイスボール縦に預けて左サイド、ここは速い、いやーナイスキー、ナイスキーパー、さあコーナーキック、赤ボール、さあここも速いリスタート、後ろに預けて中央右サイドに1人、さあもう一度左サイドから攻撃うまい、かわしてくるか、いやーライディ、さあカウンターチャンス、いやーここは戻りが早い、戻りが早い赤チーム、さあ中央から長いボールキーパーパンチング、こぼれ球はビブラシーム、さあ中央ここは落ち着いて、落ち着いて繋いでくるか、左サイドはビブラシーム、ナイス、さあビブラシーム1点リードのまま、さあ中盤戦右サイド押し、そのままサイドライン赤ボール、さあ赤チーム中央うまい、さああとゴール前、いやー惜しい惜しい、決めきれず同点ならず、さあビブナシチーム左サイドから中央、さあ前にスペース、ドリブル持って上がってくる、うまいかわして、そのまま来るゴール前中央、いやー惜しい、ここは触りきれず、さあ赤ボール中央ターンして左サイドフリー、さあこれは大チャンス、3対1ゴール前ダイレクト、さあこぼれ球は赤チーム、もう一度右サイド囲まれる赤ボール、さあ右サイドから中央赤チームの攻撃、さあここも一旦後ろに預けて中央から、さあ右サイドに1人つないでいきたい赤チーム、さあ左サイドでかいフリーでゴール前、いやーナイスキーパー、これはコースがない、さあ今度は右サイドから速いリスタート、中央からさあ4対3、右サイドフリーダイレクト、いやナイスボール、ナイスゴール、ここで追加 で両チームキーパー交代しましょう、両チームキーパー交代しましょう、両チームキーパー交代です、キーパー交代大丈夫ですか、ビブラシーム、さあ行きましょう、赤ボールから再開、残り時間あと2分、さあ中央ポストプレー、さあ後ろから押し上げてくるサイドライン、ビブラシボール、さあ2対0、赤チーム1点返しておきたい、ミサイドうまい、いやー惜しい、ナイスディフェンス、サイドライン赤ボール、さあ左サイドから中央は赤チーム、縦に預けて右サイドフリーで一旦後ろダイレクト、いやーこれは取らない、これは取らない、ナイスキーパー、
さあ2点リードビブナシーム左サイドに展開、残り1分、さあ股抜きはできない、そのままドリブル生かしてくれない、ナイスカット。さあ中央から赤チームの攻撃、左サイド通らない、ビブナシボール。さあ右サイドからビブナシチーム中央、危ないか、危ない危ない、前からプレス、赤チーム前から取りに来る、さあゴール前1対1内でナイスボロー、カバーリング早い、ここはハンド取りましょう。さあビブナシボール、ビブナシボール残り30、さあチャンスゴール前内でビブナシボール、さあ残り30秒、右サイドから、さあここは取れないか、ダイレクトこぼれ球、またビブナシチームがカットに入る、ここは強い体入れ、さあ中央から赤チームの攻撃、右サイドワンタッチ落として、速い上がり右サイド、いやーボールが足につかない、さあここはキーパーがっちりキャッチ、さあ残り時間あとわずか、2対0のままビブナシチーム2点リード、中央はですがボディコンタクト気をつけていきましょう、赤ボール、さあ赤ボールから、さあ赤ボールからいきましょうさあ残り時間あとわずか、ラストラストワンプレーいきましょう、さあラストワンプレー、中央から右サイドに展開、ラスト、さあスペースがある、ゴール前、いやーないでいい、こぼれ球はビブナシチーム、ラストワンプレー、さあ2対0のまま赤チーム1点取って終わりたい、左サイドの中央、いやーないでいい、フォローが早い、さあこぼれ球はビブナシチーム、さあ右サイドから左サイド早い上がり、3対2、赤チーム戻りたい、かわしシュート、いやー惜しい、ありがとうございます、2対0ビブナシチーム勝利、オフでいきましょう、よろしくお願いします。さあ先ほどはビブナシチーム2対0完封、いきましょう、赤チーム2戦目、長いボールカットはビブナシチーム、うまい、縦に預けて右サイド早上がり、さあここは味方同士、ここでサイドラインビブナシボール、さあ声をかけ上げながらいきましょうか、後ろから、さあ中央ドリブル、うまい、いやあっという間、決めてきたのはビブナシチーム、さあ赤チーム返していきましょう、立ち上がり30秒、決めてきたのはビブナシチーム、さあ赤チーム、ここはすぐに追いついていきましょうか、中央かわしてくる左サイド、縦に預けて、ここを前は向かせてくれない、ナイディナイスディフェンス、さあもう一度キーパーに預けて赤チームの攻撃、押し上げていきましょう、左サイドに展開、さあここもプレスはビブナシチーム、浮かしたボール左サイド、さあここも繋いでいきたい、中央からフリーで右サイドに展開、ダイレクト、ここも繋がる、うまい、いやー決められないか、ナイス、こぼれ球、ナイスクリア決めきれず赤ボール、さあ左サイドから赤チーム中央ワンタッチ戻して、さあすぐに同点に追いついておきたい、右サイドフリー、ダイレクト逆サイド、いやー惜しい、これは繋がらずビブナシボール、さあまずは立ち上がり1分、ビブナシチーム1点リード、前からカット赤チーム、さあこぼれ球拾ったのはビブナシチーム左サイド、さあクリアボール、ナイスでいやーナイスクリア、危ない危ない、さあサイドライン赤ボール、右サイド行きましょう、さあ中央に預けて、まずは同点追いつけていきたい、うまいヒールでワンツー、いやーないでいい、ここは行かせないビブナシチーム、中央からドリブルかわせない、さあもう一度中央から赤チームの攻撃が続く、いやー惜しい、これはそのままゴールラインビブナシボール、さあキーパーからビブナシチーム行きましょうか、追加点がそろそろ欲しいところ、ナイスイ、で先にキーパー交代しましょう、先にキーパー交代お願いします、両チームキーパー交代です、さあ行きましょう、立ち上がり終わって1対0ビブナシチーム1点リード、赤チームそろそろ取り返していきたい、カットになるか、さあそのまま、さあサイドラインは出ないか、ナイスイ、ナイスイ、ここはキーパーしっかりと押さえてキャッチ右サイド、さあビブナシチーム右サイドから攻撃、縦に預けてヒールでワンツー、ここはいかない、さあ今度は赤チームつないでいきたい、右サイドプレッシャー、ナイスでいい、さあ前からプレスはビブナシチーム左サイド、さあ中央なかなか前にボールを運べない赤チーム、さあ中央から逆サイドにボール、ダイボール、いやー惜しい、トラップ合わずビブナシボール右サイド、さあ長いボールフリーで誰もいない、危ない危ない、ナイスキーパー、さあ右サイドからビブナシチーム中央走り込んでくる、ナイスこぼれ球打てない、まだある、いやーここで追加点はビブナシチーム、ナイスゴール、さあ赤チーム追いついていけるか、2対0、先ほどと同じ展開、赤チーム1点が欲しい、さあ中央から右サイド縦に速い上がり、ナイボー、いやー惜しい、ナイスディフェンス、
さあ右サイドから赤チームの攻撃ダイレクト、さあゴール前チャンス、後ろからナイビビブなしボール、なかなかビブなしチーム1点与えない。さあ中央右サイドフリー、前には1人、中央ドリブル危ない、ナイスフォロー、ここもカバーリングが早い、クリアボールはうまい、ヒールで流して右サイド1対1シュート、いやーナイビ、ここはコースがない、コーナーキック、さあ赤チームここはしのいでいきましょう、3点差は危なくなってくる、早いボール中央カット、さあカウンターチャンスが、いやここも切り替えが早い、ビブなしチーム切り替えが早い、さあ右サイドフリー、さあ赤チーム戻ってきたいが、ここは3枚早いボール、シュートは惜しい、左足はポストの後、では先にキーパー交代です、これで先にキーパー交代しましょう、両チーム先にキーパー交代です、赤チームキーパーからいきましょう、ありがとうございます、さあ残り時間あと2分、2対0、さあ赤チーム落ち着いていきましょう、中央から右サイドに展開、さあ縦に預けて、チャンスは赤チーム、フォローが欲しい、ここは上がりきれず、さあ左サイドフリーで、いやーここはナイスキープ、ナイスキープ、さあもう一度右サイド後ろに預けてダイレクト、うまい、かわしてくるドリブル、一人目、さあ左サイドヒールで流して、ここは中央ドリブル、さあ一旦後ろ、ここは焦らない、2点リード、ビブラシームポストプレーからターンして左サイド、ナイボー、いやー中央は上がりきれず、さあ赤チームチャンス、右サイドから4対2、いやーナイディ、ナイスディフェンス、さあここは右サイド赤チームチャンス、右サイドフリー決めたい、いやー決められない、さあ残り1分2対0のまま、赤チーム1点が遠い、ダイレクト、いやー決められない、決まらない赤チームの攻撃、さあここは中央トラップ合わず、赤チームはカット、縦に預けて、さあ赤チーム、いやーここもカウンターじゃないですか、さあ中央かわしてゴール前、つながらない、チャンスを作るが決められず赤チーム、さあ2対0のまま残り30、さあキーパーからビブラシーム、中央ポストプレー、そのままプレス、赤チーム前から取りにかかる、さあここも中央フリー、さあワンタッチ右サイド長いボール、ここはキーパー出てくる、ゴール前、いや危ない、ナイスナイスシュート欲しい、さあビブラシボール、さあ残り時間あとわずか、中央フリーで受けて右サイド超ブルクル、いやーポスト直撃、追加点ならず、さあラスト、ラストワンプレーいきましょう、2対0、ビブナシチーム2点リード、さあラストワンプレーもビブナシチームがカット、中央うまい、さあかわしてうまい、いやーナイスキー、さあラスト赤チーム1点返して終わりたい、長いボール、トラップから打たせない、うまい、いやー惜しい、2対0ビブナシチーム勝利、ナイスゲーム、オフでいきましょう、よろしくお願いします、さあ先ほどはビブなしチーム2対0完封いきましょう、赤チーム2戦目、長いボールカットはビブなしチームうまい、縦に預けて右サイド早上がり、さあここは味方同士、ここでサイドラインビブなしボール、さあ声をかけ合いながらいきましょうか、後ろから、さあ中央ドリブルうまい、いやーあっという間、決めてきたのはビブナシチーム、さあ赤チーム返していきましょう、立ち上がり30秒、決めてきたのはビブナシチーム、さあ赤チーム、ここはすぐに追いついていきましょうか、中央かわしてくる左サイド縦に預けて、ここを前は向かせてくれない、ナイディ、ナイスディフェンス、さあもう一度キーパーに預けて赤チームの攻撃押し上げていきましょう、左サイドに展開、さあここもプレスはビブナシチーム、浮かしたボール左サイド、さあここもつないでいきたい、中央からフリーで右サイドに展開、ダイレクト、ここもつながる、うまい、いやー決められないか、ナイスこぼれ球、ナイスクリア決めきれず赤ボール、さあ左サイドから赤チーム中央ワンタッチ戻して、さあすぐに同点に追いついておきたい、右サイドフリー、ダイレクト逆サイド、いやー惜しい、これはつながらずビブラシボール、さあまずは立ち上がり1分、ビブラシム1点リード、前からカット赤チーム、さあこぼれ球拾ったのはビブラシム左サイド、さあクリアボール、ナイスディ、いやーナイスクリア、危ない危ない、さあサイドライン赤ボール、右サイド行きましょう、さあ中央に預けて、まずは同点追いつけていきたい、うまいヒールでワンツー、いやーナイスディ、ここは行かせないビブラシム、中央からドリブルかわせない、さあもう一度中央から赤チームの攻撃が続く、いやー惜しい、これはそのままゴールラインビブラシボール、さあキーパーからビブなしチーム行きましょうか、追加点がそろそろ欲しいところ、ナイスイ、
皆さん先にキーパー交代しましょう。先にキーパー交代お願いします。両チームキーパー交代です。さあ行きましょう。立ち上がり終わって1対0ビブナシチーム1点リード。赤チームそろそろ取り返していきたい。カットになるか。さあそのままさあサイドラインは出ないか。ナイスナイスディー。ここはキーパーしっかりと抑えてキャッチ右サイド。さあビブナシチーム右サイドから攻撃、縦に預けてヒールでワンツー。ここはいかない。さあ今度は赤チームつないでいきたい。右サイドプレッシャーナイスディー。さあ前からプレスはビブナシチーム左サイド。さあ中央なかなか前にボールを運べない赤チーム。さあ中央から逆サイドにボール、ダイボール、いやー惜しい。トラップ合わずビブなしボール右サイド。さあ長いボールフリーで誰もいない。危ない危ない。ナイスキーパー。さあ右サイドからビブなしチーム中央走り込んでくる。ナイスこぼれ球打てない。まだある。いやーここで追加点はビブナシチーム。ナイスゴール。さあ赤チーム追いついていけるか。2対0先ほどと同じ展開。赤チーム1点が欲しい。さあ中央から右サイド縦に速い上がり、ナイボー、いや惜しい。ナイスです。さあ右サイドから赤チームの攻撃ダイレクト。さあゴール前チャンス後ろからナイディビブナシボール。なかなかビブナシチーム1点与えない。さあ中央右サイドフリー前には1人中央ドリブル危ない。ナイスフォロー。ここもカバーリング早い。クリアボールはうまい。ヒールで流して右サイド1対1シュート、いやーライディー。ここはコースがない。コーナーキック。さあ赤チームここはしのいでいきましょう。3点差は危なくなってくる。早いボール中央カット。さあカウンターチャンスか。いやここも切り替えが早い。ビブナシチーム切り替えが早い。さあ右サイドフリー。さあ赤チーム戻ってきたいが、ここは3枚早まり。シュートは惜しい。左足はポストの後。では先にキーパー交代です。先にキーパー交代しましょう。両チーム先にキーパー交代です。赤チームキーパーからいきましょう。ありがとうございます。さあ残り時間あと2分。2対0。さあ赤チーム落ち着いていきましょう。中央から右サイドに展開。さあ縦に預けて、チャンスは赤チームフォローが欲しい。ここは上がりきれず。さあ左サイドフリーで、いやここはナイスキープナイスキープ。さあもう一度右サイド後ろに預けてダイレクト、うまい。かわしてくるドリブル1人目。さあ左サイドヒールで流して、ここは中央ドリブル。さあ一旦後ろ、ここは焦らない。2点リードビブラシームポストプレーからターンして左サイドナイボー、いやー中央は上がりきれず。さあ赤チームチャンス右サイドから4対2いやーないでいい。ナイスディフェンス。さあここは右サイド赤チームチャンス、右サイドフリー決めたい。いやー決められない。さあ残り1分2対0のまま赤チーム1点が遠い。ダイレクト、いやー決められない。決まらない赤チームの攻撃。さあここは中央トラップ合わず赤チームはカット、縦に預けて、さあ赤チーム、いやーここもカウンターじゃないですか。さあ中央かわしてゴール前つながらない。チャンスを作るが決められず赤チーム。さあ2対0のまま残り30。さあキーパーからビブラシーム中央ポストプレー、そのままプレス赤チーム前から取りにかかる。さあここも中央フリー。さあワンタッチ右サイド長いボール、ここはキーパー出てくるゴール前、いやー危ない。ナイスナイスシュート欲しい。さあビブラシボール。さあ残り時間あとわずか。中央フリーで受けて右サイド長丸くる、いやーポスト直撃、追加点ならず。さあラストラストワンプレーいきましょう。2対0ビブナシチーム2点リード。さあラストワンプレーもビブナシチームカット、中央うまい。さあかわしてうまい、いやーナイスキー。さあラスト赤チーム1点返して終わりたい。長いボールトラップから打たせない、うまい、いやー惜しい。2対0ビブナシチーム勝利。ナイスゲーム。ラストマッチいきましょう。赤チームラストマッチ勝ちにいけるのか。中央いきなりカットはビブナシチーム早い、いやーここはここは行かせない。さあラストマッチ赤チーム本気出していきましょうか。左サイド、さあ逆サイドは通らない。中央でカット、さあビブナシチームポストプレーないでいい。さあ前からカット2対1ミサイドフリー、いやーこれは焦りすぎたかホームラン。さあそのままゴールライン割ってビブナシボール最終ライン。さあここは切り替えが早い赤チーム、しっかりと4枚戻ってディフェンス。さあ中央からカットは赤チーム、ここは通さないビブナシチーム。
さあ狭いところドリブル、ドリブル仕掛けてくる、危ない危ない危ない。さあ今度は左サイドから早いリスタート、内でいい赤ボール。さあ左サイドから赤チーム右サイドに展開、さあそのまま中央通らないかほしい、そのままゴールラインビブラッシュボール。さあ立ち上がり赤チーム本気を出してくるか、ラストマッチ、ここはナイスクリア、そのままサイドラインビブラッシュボール。さあ立ち上がり1分、両チーム様子見、前からプレス、カット危ない、さあミサイドフリー打てるか、ここは打たせない、ここは切り替えが早いビブナッシュチーム、さあ中央ドリブル、さあここでまた前からカット、赤チーム繋いでいきたい、ダイレクト右サイドは誰もいない、さあサイドラインビブナッシュボール。さあ赤チーム1点が欲しい、ラストマッチ、さあ中央スペースがある、そのまま左サイドダイレクト中央、さあチャンスが3対3、さあ右サイドオーバーラップ4対3、中央は通らない、危ない、いやーナイスキーコーナーキック、さあコーナーチャンス赤ボール、さあニアサイドに1人浮かすボールはキーパーガチガチ、そのままカウンターがシュート、いやーナイスキーナイスキーパー、さあこぼれ球赤チーム繋いでくる、ダイレクトここでうまいかず、いやーライディビブラッシュボール、さあ右サイドからビブラッシュチーム、ここは落ち着いて繋いでいきましょうか、縦に預けて危ない、いやーナイスキー、ここはキーパーいい判断、さあ右サイドから早いリスタート、ビブラッシュチーム攻め込んでくる、中央は危ない危ない危ない、さあ今度は右サイドかわしてくる、縦にドリブル、中央フリーがうまい、ゴール前、いやついに来た赤チーム、さあまずは先生、で両チームキーパー交代です、両チームキーパー交代です、両チームキーパー交代お願いします、いいですか、あざす。さあラストマッチで先制点赤チーム、さあ初の追いかける展開、ビブラシーム右サイド、さあかわして中央ドリブル左サイドに展開、さあここは寄せてくる、寄せてくる中央から、さあ前に3枚ポストプレー、ここも2枚プレッシャーないでいい赤ボール、さあ赤チーム勝ちに来るラストマッチ、縦につないでうまいヒールで流して中央カット、ここは戻りが早い赤チーム、戻りが早い右サイドフリー、さあ前に2枚、さあ縦に預けてここでスイッチ中央ドリブル、さあ繋いでいきましょう、内防、いやー惜しい、ここでカットはビブラシチーム、さあそのままプレッシャー赤チームが前からプレス、取れればチャンスがないでいい、さあビブラシチームここは落ち着いていきたい、ナイスキープ、さあ中央ポストプレー、ここも挟まれる、ナイスキープ、いやうまい、ここでキーパー、さあキーパーから落ち着いていきましょう、赤チーム1点リード、本日ラストマッチ、さあビブナシチームラストも勝ちたい、ヘディング、いやー惜しい、これは叩き込めず、さあ右サイドからビブナシチーム追いついていきたい、ポストプレー、ここも立てる、さあ滑りやすいピッチ、中央でキープはビブナシチーム、左サイドそのままプレッシャー、そのままプレスは赤チーム中央フリー、さあ左に預けて前に2人浮かせたボール、ナイスカット、さあカウンター中央から、ここは戻り早い、戻ってくる赤チーム、ナイスキーパー、さあ赤ボール、キーパーから中央左サイド早上がり浮かすボール、ヘディング、ゴール前、ナイスキー、さあカウンター中央から、うまい、あとは決めるだけハ赤チーム1点差、守りきれず、ナイスゴール。さあでは先にキーパー交代です、両チームキーパー交代しましょう、さあ残り時間あと2分、真ん中でいきましょう、1対1の同点、さあラストマッチ赤チーム勝てるのか、中央から左サイドに展開、ポストプレーからここもカット、さあここは一つのミスも許されない赤チーム、中央、さあ上がらせる、上がらせて前に3枚、前からカットはビブラシーム、右サイドドリブル、中央通さない、さあショートカウンター2対2、うまい、いやー惜しい、さあ今度はキーパーから左サイドはビブラシチーム、いやー前からカット、ないでいい、ここは力強い、ここはうまい、左サイド強い、いやー通らない、こぼれ球拾ったのはビブナシチーム、混戦混戦抜け出すのは赤、うまい、ここはナイスボロー、カバーリングが早いビブラシチーム、赤ボール、さあ残り時間あと1分、1対1、さあ決着つくのがラストマッチ、中央カットはビブナシチーム、さあ縦に繋がらない、ここも滑りやすいピッチ、さあここで前からカット、ナイディ、さあチャンス、縦に1人、あとはキーパー、いやーナイスキー、ナイスキーパー、さあ今度はビブナシチーム、また前からカット、またビブナシカット、ビブナシチームが前からカット、さあ左サイドからこれはバルウェ、さあ激しくなってきた終盤戦、さあ残り30秒、1対1いきましょう両チーム、さあ決着をつけて終わりたいラストマッチ。
さあ右サイドから中央ポストプレーターンして、ここで前からカット赤チーム。さあ怖い、いやこれは手切りパスか、右サイド残して縦に、いやー惜しい、これは行かせてくれない。さあ赤チーム、キーパーから右サイドに長いボール、ヘディング逆サイド通らない、こぼれ球はサイドライン、赤ボール。さあ左サイドからゴール前に1人、ここは長いボール狙ってくるが、そのままゴールライン。さあラスト、ラストワンプレーいきましょう、1対1同点。さあラストは痛み分け、仲良く終わるのか、中央から左サイドに展開。さあここは大事にいきましょうか、中央。さあポストプレーからナイスキープ、そのプレッシャー、プレーうまい、かわしてゴール前、フリーで、いやー見せろ、いやー決まらない、決めきれず。さあ中央駆け出したボールナイスラストもビブなしチーム、素晴らしい、ありがとうございます。あざす、本日は大橋本我らがコサノボニータご参加いただきありがとうございます。エンジョイもガチも熱戦、エンジョイは切れるところがたくさん、ありがとうございます。本日の MVP 先に発表させていただきます。本日の MVP ガチの方から潔くエンジョイに行ってくれたあなたに決定おめでとうございますナイスプレー、エンジョイでも楽しんでくれてありがとうございますありがとうございます。それでは残り1周ですね、エンジョイの方からまた始めて